12月28日生まれのあおくんです。あおくんは前田さんですね。ペタペタ寄ってきます。今も足にくっついて、もう寝る体勢に入ってます。眠たいな。でもあんまりそっちに顔をやると私の足が薄っちゃう。ね。はい。もうねねしや。